煙突町のプペル星空が見れない煙だらけの煙突町そんな煙突町にはルビッチという少年が住んでいました彼は信じ続けていました煙の上には今まで誰も見たことがないような綺麗に輝く星空が広がっていることを しかし町のみんなは誰も信じようとしませんでしたそんな中現れたゴミからできたゴミ人間のプペルルビッチはプペルと仲良くなりますがある日プペルを遠ざけてしまいます一人ぼっちになったプペルはある行動に出るのでした 西野昭弘エンタメ研究所の西野昭弘さんが手がける煙突町のプペルは子どもたちに夢や希望を与えてくれますご視聴ありがとうございました。 この煙突町のペルの塗り絵は塗り絵ワールドのウェブサイトからダウンロードできますのでよかったら塗ってみてくださいね。